はい、こんにちは。ほぐし屋の手のひらの柴田です。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。今日のお話は、いびきについてお話ししたいと思います。はい、いびきをかく方ね、いらっしゃると思いますが、やはり健康には良くないですので、はい、注意が必要ですよね。はい、いびき大きいものは、やはり周囲の方に迷惑をかけてしまいますので、できればいびきかかない方がやはりいいです。はい。いびきの中には、病気が原因で発生していることもありますので、注意が、はい、皆さん必要です。はい。重度のいびきは、睡眠障害、睡眠不足をもたらしてしまいます。はい。そこから昼間の眠気増加。はい。そこからね、仕事や勉強の、集中力の低下、気力の低下にもつながってしまいます。そしてそこから大きな事故だったり、大きな怪我をもたらせてしまいますので、はい。いびきはですね、睡眠の妨げになりますので、やはり治したいところです。はい。いびきの原因は、大きいところですと骨格が、原因だと言われております。はい。え人より鼻が曲がっていたり、はい。顎がね、人より小さかったり、はい。噛み合わせが悪かったり、はい。また、歯並びですね。歯並びが悪かったり、そして、人より下顎が引っ込んでたりとね、この骨格が、原因であることが、数多いと言われております。はい。この骨格がですね、空気の通り、軌道に影響をもたらしていると言われております。そこからいびきを起こしていると言われております。ですので、こういった骨格に少し不具合、ね、生じている方はですね、専門の医療機関で見てもらうといいと思います。はい。そこからね、いびきを変えている恐れもありますので、この骨格が調整されれば、いびきが出ない方向に、なっていくこともありますので、ぜひ、専門の医療機関で一度見てもらうのも、いいと思います。はい。そして次に大きな原因なのが肥満ですね。はい。肥満体型の方は、いびきをかく方多いと言われております。はい。肥満体型の方はですね、その持たれている脂肪ですね。脂肪が、喉の周りや、はい、首周り、また胸の周りを締め付けているせいで、いびきを起こしていると言われております。はい。ですので、肥満体型でちょっとね、寝ている時にいびきかいている方はね、注意が必要です。はい。このようにね、いびきはやはり睡眠の妨げになってしまいます。睡眠はやはり健康にとても重要ですので、はい。いびきをかいてしまうと、この睡眠不足になってしまい、そしてさらに健康に影響を与えてしまいますので、いびきをかいている方は、いびきをね、かかない方向に、皆さん、専念してください。はい。いびき、睡眠不足、影響してきます。重度の方はね、無呼吸になったりしてね、はい。体にね、大きなね、障害を、もたらしてしまいますので、注意してください。はい。いびき、ね、あなたちょっといびきすごいわよとかね、他人からちょっと、言われたりね、指摘された方は、注意してください。一度ね、専門の医療機関で、見るといいかと思います。はい。いびき、ね、少し、かいてしまうとね、厄介ですので、はい。今日、ね、これを見ている方、
少し頭の方にね、置いてください。はい。では、今日はこの辺りにしたいと思います。もしよろしければ、チャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いいたします。ほぐしあんての部屋の柴田でした。